その炭酸ガスをうちは閉じ込めるためにこのボトルに入れます。本当にすごいガスを出すんですね。皆さんコーヒー豆買われると袋で通常買うと思うんですけど、へそのようなものありますよね。あれは破裂しないようにガスを逃がすために開いてます。であれ本当にへそがないと破裂するんですね。いつか破裂するんですけれども、ただそのガスが逃げてしまうとどうしても一緒に香りを連れて行ってしまうので、香りがどんどんなくなっていきます。でコーヒーにとって香りというのは非常に重要な要素なので、それを閉じ込めるためにボトルに入れます。これ今中が瓶なので分かんないんですけどパンパンなんですね。この中が回線したい方、危なくないですか。シャンパンと同じです。はい、ぜひコルクは離さないように気をつけてください。で、そうですね、ギュッとひねっていただいて。本当。はい。で、シャンパンと、はい、香りがすっごい香り。はい。ここでもすごい香りですよ。回して香りを味わって。すごい香り。そうです。で、シャンパンとか炭酸飲料と同じで、中がパンパンになって内圧が上がると、開けないとガスは抜けないですよね。圧力がかかるとガスがそれ以上出なくなるんですね。それを、その原理を使ってこのガスを閉じ込めてですね。これ結構慣れないと難しいんですけど、いきますね。優しくお湯を置くようなつもりで、そうすると全体にお湯がじわーっと広がっていきますので、これで約30秒待っています。そうすると見てください。豆がふわーっと膨らんでくるんですね。これは豆にガスがたくさん残っていて鮮度がいいからです。で約30秒すると豆の膨らみが落ち着きますので入れていきます。で入れるときはゆっくりで、どんどん膨らんできますので、うちの豆すごい膨らむんですけど、はい、でこんな感じで、必ず真ん中だけにしてください。で結構ですね、お湯が今横から見るとだいたい口から5ミリぐらいまで来てるんですけども、この高さをずっとできるだけ保ちながらこまめに足しては
止めて、真ん中だけにこう入れるわけですか？はい、必ず縁には注がないでください。で今日は 200cc ですので2人でペアになっていただきますが、こっちに集中しているとこっちがおろそかになるので、隣の方は200cc の量を見ていてあげてください。でもう200になりますので、200になるところでお湯が残ったまま外してください。